はい、ということでね、クレイモラン城にいるシャールに話しかけようっていうとこからやな。ここの広場には住民たちの姿はないようだ。これでは何が起きてるか知るすべがないな。不思議なことだ、んたらかんたらと。ちょっと待ってね。なかなかの調子が悪い。不思議なことに、家の中からに住民の気配を感じるのだが、誰も扉を開けてくれるのだ。一体どういうわけだ？俺たちは少し街の様子を探ってみる。しもよ、城の方は任せたぞと。あのねー。まあ、ちょっと調子が悪いのにも色々とり、あ、夜じゃけダメか。くっそ、昼間にせなあかんのやな。宿屋も、空いてないのかな？じゃああれだな。またキャンプ場で朝のせいに行け。くっそめんどくせえな。まあじゃあ話すか。あのね、まあ、ちょうど動画のね、ストックが切れて、まあ、ちょっと前からさ、多分1週間ぐらいは10分ぐらいの動画を投稿させてもらってたと思うんだよ。でさ、まあ何かと現実の俺が忙しくて、まあそういう感じにさせてもらってたんだけどさ、もうあと1週間ぐらいと1週間とちょっとぐらいはちょっと許してほしい。で、多分それが終わって8月かな、多分2022年の8月のね頭ぐらいからは多分とんでもない量の動画を上げられるようになると思うのよ。その動画の準備してるわけじゃなくて、普通にやることが多いんだけど、それ以降は特になくてね、8月以降は。だからね、まあそれまでちょっと辛抱してくださいと。ね、なんかこういうこと言うのもあれなんだけど。待っててくれ。まあいろんなやりたいゲームがあるからね。で、とりあえずシャールのところに来ましたと。顔を上げなされシャール殿、王たる者、いかなる時も、騎士たる者、民を不安にさせてはいけませんぞ。かわいい。皆様、ご健在だったのですね。久しぶりじゃのう。シャール殿こそ、創建そうで何よりじゃ。うわ、難しい言葉使うわ。意味がわからんもん。闇が世界を覆い、黄金病の黄金病ですか。この地に蔓延したとしても、まだ、希望は残されていたのですね。まあ、病気が蔓延するっていうとなんかこう。それじゃ、シャール殿。今、現代を先取りしてるよっすね。一体、この地で何が起きておるのじゃ？数週間ほど前からです。クレイモラン王国一帯で、突如、奇病が流行り出したのです。この病に感染した者は、人間も、動物も、植物でさえも、体が黄金と化してしまうのです。はあ。はあとか言って。黄金に？原因も治療法もわからないこの病は、いつしか不安に怯える人々から黄金病と呼ばれるようになりました。もう病かどうかもわからんよな。呪いとかの可能性だって十分あり得る。病と共に現れた巨大な黄金の氷山により、陸路も海路も閉ざされ、この地は今や陸のこと。病を調べていた魔女リーズレットも逆にあらぬ疑いをかけられ、城の地下に幽閉されてしまいました。まあこれは友人として仕方ないのかな。彼女を解放しようと試みましたが、民の強い反対に遭い、それもかなわず。黄金病がこの国を混乱に陥れているのです。なんシャルちゃん、ちょっとかわいっすね。じゃが、シャル殿、安心なされよ。その黄金病の謎をわしらが調べよう。そうね。ありがとうございます。結局はそうだ。老様、皆さん。城の者や城下町の民たちにも、皆さんに協力するよう伝えておきます。どうか、よろしくお願いします。お、行くぞ。黄金病。意味ありげな。さあさあさあ、行きますか。お話でも聞く？じゃあ。あ、なんかみんないないようだね。あらゆるものを金に変えてしまう正体不明の黄金病か。このまま放っていくことはできんな。それにシャルドの話を聞く限り、ラムダへ向かおうにも黄金の氷山によって各地への陸路は塞がれておるそうじゃ。
問題は山積しておるな。ひとまず城下町に戻り、皆と合流して今後の対策を練るとしようかの。あー、ちょっと待って、ごめんね、カミュ。違う違う違う、おじいちゃん、いいよ、いいよ、おじいちゃん。よし。体が金に黄金病、それって、まあ、あれなんだろうな。なんだ？記憶喪失してる神を治すきっかけになりそう。なんかこう、言うよね。そのさ、記憶喪失になる前に持ってる、そのトラウマとか、感情が大きく揺れ動く、過去に揺れ動いたものがきっかけで思い出すみたいな。トラウマだったり、楽しいことだったり、人に会ったりとかね。それがの詳しくは分からんが、あ、おばちゃんだ。シャール殿が言うにはな、おお、そこ行くご婦人、よければわしらに話を聞かせてくださらんか。なんだいお前さんたちは、こんなとこでぼさっとして、体が金になっても知らないよ。ちょっとお待ち、お前さん、もしかしてカミュじゃないか。そうっすね。俺のこと知ってるんですか。知ってるも何も絶対言うと思った。忘れちまったのかい。知ってるも何も、お前さんは。俺は、あった、心臓が、ほらこれもう病気じゃないでしょ、これまさか呪いだって。呪い。ちょっとおばあちゃん、どうしちゃったの。ついに私まで感染しちまったっていうのかい。まあなんか現実だとね、東京の感染者が増えたみたいなのは聞きますけど。コロナ怖いよね。なんてこと、これが黄金病だというの。あ、そう、こういう感じでなんかこうなるみたいなね。本当かどうかは知らないけど、こういうのも多いよね。カミュ？声を聞きつけ来てみれば。いや、あの、横で黄金病になったおばちゃんいるんですけど、あなたなんでそんな冷静なんですか。わしらは旅の おばあちゃん、今こやつは記憶を失っておってな。なんとみんなおばあちゃんに無関心じゃないか、さすがに。神のことをお話ししましょう。あ、そうですか。城下町の正門そばにある私の教会にいらしてください。大丈夫？